今日は午後から学校があるんですけど、少し早めに出てきて台の原の公園で少し作業してから行こうかなと思ったんですけど、この前の道がかなり遠回りだったことが分かって、ここですね、この今左側行くと東照宮駅の、がある交差点ですけど、こっち側ですね、右側行くともう道のりにして半分くらいだということが分かったので、今日はこのルートで試しに行ってみます。もうここずっとまっすぐ行くと地下鉄の台の原駅のところに出るらしいんですよね。そうですね、この大学のそばを通っていく道路です。ちょっと狭いですけど、もうそこの道路か。そこの道路がこの前通った道路で、ずーっと迂回していくんですよ。今通ってきた道路の3倍ぐらいあるんですけど、道のりにすると、ここだここだ。でこう左に曲がっていくと多分もうすぐ着きます。大学過ぎたあたりでヨークベニマルがあって、そこちょっと登ってるんですけど、そこ進むともうここにすぐに来れますね。短い上り坂が多少急なんですけど、1個か2個あるんですが、この道路緩やかにずーっと上がってるんですよね。緩やかな傾斜をずっと登るより、急なとこを一時的に頑張って上がった方がトータルの体力は少ないので、やっぱこっちの方がいいですね。だからやっぱり道のり的には半分くらいに感じますし、地図上で見ても半分くらいなんですよね。着いた15分ぐらいで着きましたね。この前の道だと行くときは30分ぐらいかかったんですが、今の道だと道のりが半分になった分、時間も半分くらいで着くようになりましたね。帰りは多分どちらも同じくらいの時間だと思うんですよね。下りなので。帰りはどちらでも15分ぐらいで帰れるんですが、圧倒的にこっちの方が早い。自宅が結構登ったところにあるんで、一回降りてからまたこれ登ってきてるんですよね。なので降りずに行ける道があるといいんですけど、うちの近く本当になんて言うんでしょうね、道があそこしかないというか、孤立してるというか、なんて言うんでしょうね、繋がってないんですよね、こっちの方と山の上で。なので探してはみますけど、あればめちゃくちゃ便利なんですけど、この台の原のエリアに坂を登ったりせずに来ることができるので、今日は11時くらいに起きたんですよね。昨日普通に寝て、で3時くらいに目覚めて、さすがに起きるの早いなと思ったんですけど、なぜか眠れなくて、そこからちょっと起きてて、朝方学校がね、今日午後からなので、せっかくだからもう一回寝るかと思って朝方寝たら11時ぐらいに目が覚めたっていう感じなんですよね。なのであと1時間半ぐらいで学校に行かないといけないので、そんなに長い時間はいないと思いますね。これちょうど1年ぐらい前に買ったナイキのスニーカーなんですけど、結構履いてるんでソールが減りすぎて、結構石とか踏むと痛いんですよね、もう。なのでこの前1足靴買ったんですけど、もう1足ぐらい買おうか考えてます。靴一応 2,3 足ぐらいローテーションで履いてはいるんですけど、それぞれ用途が違うというか、用途が違う靴なので、やっぱどうしても同じようなコンディションの日が続くと同じ靴を履くことになっちゃうんですよね。なので似たような靴を2足ぐらい買おうか考えてます。こういうスペースがいいんですよ。屋根があって椅子とテーブルがあるっていう。でもネットに関してはほぼ使えないと思った方がいいですね。遅すぎます。だから基本的にはオフラインでできるタスクですかね。
やれるのは。まあ、なんか蜂っていうか虫が。動画編集とかはできるんですけど、アップロードとかがね、厳しいっていう。モバイルデータが1本ぐらいしか立たないんで。では、作業自体はそんなに長い時間はしてませんが、ちょっと今日はルートを試しに行ってみたいという意味合いもあったので、とりあえず戻ります。滞在時間は1時間にもなんないと思うんですけど、結構この歩くことによって運動になると思うんで良かったでしょう。だんだん紅葉も綺麗な時期になってきましたね。ちょっとまた久しぶりにカメラ持ってきてフォトウォークでもしたいですね。さて、ということで学校に向かうんですけど、この大野原駅、地下鉄大野原駅のところを来た時とは逆向きの方向に行くと大野原の市街地に出て、でそこを南側に進むと仙台駅前に行けるので、意外にもアクセスがいいっていう。でもね、ここ今行くところ結構下るんですよね。なので逆向きは結構きついんじゃないかなって思います。こっちから行くのはいいんですけど、駅側からこのルートを使ってこっち側に来るのは結構大変だと思うので、多分やらないんじゃないかなと思います。でも行くのは多分楽です。ずっと下りなので。3期のところ下るとこのドンキとかあるエリアに出て、結構高い建物も増えてきてるので、もう多分すぐ駅前なんですよね。やっぱ近い。駅前にも15分ぐらいでアクセスできますね。めちゃくちゃ便利。でもね、確かにね、その大野原の市街地も若干登ってるんですよ、公園側に。なのでこっちから行くのはきついかもしれない。でも逆に公園からはずっと下りなので楽です。Adobe Creative Cloud に入会しました。ずっと Adobe のソフト使いたいなと思ってて、Photoshop とか Lightroom とかいろいろ Adobe のソフトって有能なものがあると思いますけれども、これらのソフトを使ってみたいなと思ってたんですけれども、学割でめちゃくちゃ月額料金が安くなるんですよ。定価6400円とか、この Adobe Premiere Pro はかかるんですが、それが1980円だったかなになるんですよ。だから学割を適用することによって3分の1の価格になるっていうことで、せっかくというか、これを機に入会しました。で、年間の価格で払ったんですよ。月額で払うこともできるんですけれども、1年契約で払いましたので、2万3000円とかでしたかね、を払ったんですが、これでもかなりお得で、多分定価だと7万円とかすると思うんですよ。なので、かなりお得に Adobe Creative Cloud に入会することができたなっていう感じなんですけれども、早速もう多分これ、今、Adobe Creative Cloud のソフトウェアを開いていますが、早速もう Adobe のソフトをインストールできる状態になっていると思うので、早速いろいろインストールしていきたいと思いますね。
Photoshop を一番使いたかったんですよね。Photoshop。これでね、結構画像の編集とかがかなりクオリティ上がると思うので、いろんなところに上げる画像とかも、なんかね、スマホの Photoshop とかで、編集は無料のやつでしてたりはしたんですけれども、やっぱりこの有料版のしっかり、デスクトップ版の Photoshop で編集することによって、やっぱりすごく高クオリティな画像になると思うし、というようなことで、あと YouTube のサムネイルとかも、いつも自分はダヴィンチリゾルブっていう編集ソフトを使ってるんですけれども、そこの上でサムネイルを作ったりしてたんですけれども、やっぱりこの、画像編集に特化したソフトウェアで作った方が断然いいものが作れると思うので、ちょっと Photoshop ですね。まあ、いろいろここに出てるソフトウェアがほとんど使えると思いますね。うん。ここ、buy って書いてあるのは追加で多分購入しないといけないと思うんですけれど、この上に書いてある、このインストールっていうマークが出てるソフトウェアに関しては全て使えるのかなと思いますが、これだけのソフトをマスターすることができるかっていう問題はありますけど、せっかくお金払ってるので、頑張って勉強してみようかなと思いますが、とりあえず Photoshop だけです。Photoshop をとりあえず頑張って、ライトルームとかも使えたらいいかなと思ってるんですけれども、プレミアプロとかもですね、これは動画編集のソフトウェアとして有名ですけど、これも、今、ダヴィンチリゾルブがかなり気に入って使ってるので、プレミアプロ、一回使ってみるのもありかなと思うんですけれども、せっかくなんでいろんなアプリケーションを使ってみましょう。そんなことを言ってる間に、インストールがもう完了しそうですけど、インストール終わりましたね。オープン。フォトショップ早速起動しました。来ましたよ、フォトショップ。なんかすごいガイドが始まりましたけど、これはちょっと後で勉強することにしまして、チュートリアル的なのが始まるんですね。ちょっとこれで後で勉強したいんですが、いくつだ6324。ここで今、Adobe Creative Cloud の月額料金を払うとフリーでダウンロードできるソフトが今ここに表示されているものだけかは分かりませんが、一応24個かな。Photoshop を入れると25個ぐらいのソフトウェアが、フリーでインストールできるような状態になっているので、いろいろやっていきたいと思います。